あの遺跡から新しい言葉が生まれました。感動テクノロジー、大自然のぬくもりと人間の限りない英知が明日の農業と食文化への新たな情熱を生み出していきます。ハードな技術にソフトを添えて、時代の求めるクオリティと多様化のニーズに応えていきます。遺跡は今、感動テクノロジー。